さっきの何や指紋矯正ついてるやん自分の頭もついてるやんちゃうんけど俺とお客さんどうしてくれんの謝る誠意見せろその後誠意見せんかいからやねおーせんのお前せんのお前こうへんのかよこうへんのかよ何したんだろつま先やめろ毛細血管がいっぱい詰まってるところワーキー毛細血管がいっぱい詰まってるところワーキー毛細血管がいっぱい詰まってるところワーキーなんでお前この距離で聞こえへんの青がどこじゃどこが聞こえて言ってくるの毛細血管がいっぱい詰まってるとこワーキーってとこちょっと聞きつけ全部聞こえとるよ全部聞こえとるから誰か止めてはいすなその先はわけやろドリルせんのかーいこういうことだと思います